にちは、トバログです。今日はね、久しぶりに無印良品のネタなんですけど、こちらですね、無印良品のガジェットポーチっていう名前のガジェットポーチについて紹介していこうと思います。まあ無印良品ってこれまでもね、小物ポーチとかなんかそういう小さめのケースってたくさん出してたんですよ。でガジェットが好きな人たちは割とね、そのポーチを買ってきてガジェットポーチとして活用してたわけなんですが、今回ね、無印良品が公式にガジェットポーチっていう名前で発売してるっていうことで、まあ、ガジェット好き、そしてガジェットポーチが好きな僕としてはちょっとね、購入してみたくて実際ね、購入しております。今回はね、このポーチに3週間ぐらい使ってみたので、実際にね、使いやすかったポイントとか、ここがちょっと不便だなって感じたところとか、あとまあどんな人におすすめなのかっていうところを紹介していこうと思います。それでは行ってみましょう。はい、というわけでね、こちらが今回紹介する無印良品のポリエステルガジェットポーチですね。タグも残してるんですけど、無印良品公式でガジェットポーチっていう名前です。これはね、結構個人的に感慨深いというか、ガジェットってちょっと前だとね、え、ガジェットって何って感じだったんですけど、こんな風にね、ガジェットっていうジャンルが一般的に広く知られ始めているんだなっていうのをね、すごい感じております。っていう余談は置いておいて、僕がね、購入したガジェットポーチはグレーですね。他にもね、黒があって、黒とグレーの2色展開です。最近無印良品その2パターン多いですよね、こういうポリエステル素材のアイテムだと。で価格がね、なんと990円なんですよ。まあ、素材的にすごい高いものを使ってるわけじゃないんですけど、ガジェットポーチって結構高いもの多いじゃないですか。まあ、価格はね、安いんですけど、実際のところどうなのかっていうと、表面素材はね、ポリエステルですね、普通の。まあ、撥水加工とかあるわけでもなく、こだわっている素材っていうわけでもなく、普通にポリエステルです。でまあファスナーも普通のファスナーで、まあ、グレーで統一感があります。結構持ち手が大きめで開けやすいんですが、開けると、まあ、結構シンプルですね。ポケットがここのメッシュポケット、ゴムで伸びるタイプのメッシュポケットが一つと、あと裏面にも一つあります。こんな感じでファスナーで留めてあるとかではなくて、普通にね、ゴム状のメッシュポケットが2つで、大きめのメインポケットで合計3つですね。でまあここにはベルクロの紐があって、ここでね、あの Windows マシンとかだとある大きめのなんか AC アダプターとかを固定できるっていうタイプですね。で実はね、この無印良品のガジェットポーチみたいにパカってね、なんか視認性が高くて、なおかつポケットが分かれすぎてない方が実はね、使いやすかったりします。でクッション性に関してもかなりね、クッション素材が、まあ、ポリエステルというかビニールというか柔らかい感じで、もう本当に3ミリぐらいの厚さなので、クッション性はね、ほぼないと思ってもらえたらいいかなって感じですね。あくまでバックインバックをしてガジェット類を収納するためのポーチって感じな気がします。というわけで早速ね、中身を引っ越していこうと思います。ここ最近で持ち歩いてるガジェットポーチの中身はこんな感じですね。まあ、計らずもガジェットポーチの中身っていう感じになってしまうんですけど、まあ、これらをね、収納していきたいと思います。これはね、ちょっと前の動画でも紹介したナンバーパッドですね、天気動画編集するとき用の左手デバイスとして持ち歩いています。これ本当に便利なので、天気使いたい人はおすすめです。でまあアンカーのね、モバイルバッテリー兼充電器で、この中にね、 5000mAh のバッテリーが搭載されてて、なおかつUSB-C と USB-A で給電できるので、これはなんかモバイルバッテリーとして持ち歩いてますね。撮った写真を iPhone に移行する SD カードリーダー、これはね、純正品買った方がいいかなと思います。で最近はほとんど使ってないんですけど、 USB ハブですね、 HDMI ポートとか備わっているので、プロジェクターとかに映す時に使います。 2TB のポータブル SSD ですね。 iPad でも使えるし、 MacBook でも使えます。外出する時だとね、ほとんど MacBook をメイン機として使っているので、 MacBook を最速で充電できる充電器ですね。あとまあデータ転送とちょっとした充電をするためのケーブル、これはね、提供品なんですけど、 Beats のね、ワイヤレスのイヤホンですね。5000円ぐらいなんですが、カラーが結構トバログ的に好きなので普段持ち歩いています。あとこれ7つ道具的なやつで、 USB-C ケーブルを充電用に使っていて、マイクロとかライトニングとかに変換できたり、 SIM ピンが入ってたりする、ちょっと怪しい道具ですね。こうするとスマホスタンドとしても使えるアイテムです。僕がガジェットポーチに入れて持ち歩くものはこんな感じですね。でこれらを、よいしょ、入れると
はい、こんな感じでね、シンプルに収めることができました。で、今あたかも引っ越したかのように見せてるんですけど、実はね 2,3 週間ぐらいは使っています。で、実際に感じたポイントとしては、ここねメッシュなんですよ、両方とも。で、メッシュだとちょっとねこういうケーブル類をグッと収めることがしづらくて、これ片方だけでもいいからファスナーだったら嬉しかったなって感じですね。ちょっとこういうのが飛び出て、こう締める時に若干締めづらいっていうのがあります。まあ、結構ねこれ使ってみて思ったんですけど、割とねマチがあるというか、サイズ感が絶妙なんですよね。例えばこのモバイルバッテリーとかって割と厚めなので、これねポーチに入れて持ち歩くの大変なんですけど、ここにねスポッと収めてもまだちょっと余裕があります。左右にもねガジェット入ってるんで、これがこのままパッと収まるのは結構ありがたいですね。で、スペックを見てみると、底面部分だとそのメッシュポケットも合わせてマチの幅が6センチあるみたいです。なので、まあ結構ね大きめのガジェットとか、それこそ AC アダプターとかも入りやすい気がしますね。で、幅もね20センチぐらいあります。で、結構ね個人的に嬉しいのが、これなんか割とガバッと開くんだけど、ガバッと開きすぎて物がね落ちづらくなってるっていう、このなんか構造がすごいいいなと思いました。こうやって置いてもね立てることができるんですよね。で、これがもう見開きでガバってなってガジェットが散らかっちゃうみたいなこともほとんどないので、こういう風に PC の横に置いておいて、 PC また iPad でもいいんですけど、 iPad とかここに置いて作業しながら、あ、ちょっとねイヤホン欲しいなって時にこうすぐね取り出せるっていうのは割と便利かなと思います。ちなみにね、ドリップのポーチの使いやすいところもちゃんとねこうやってパカッと開いて、開いた状態で立つっていうのがすごい使いやすかったんですよ。なので無印良品のポーチはこの価格帯ながらこれをね実現してきてるってことで、結構ねありがたいですね。まあ、素材自体のね良さみたいなのはないんですけど、まあ、そういうねこのジッパーが開けやすかったりとか、あとまあ自立するっていうところはかなり設計がちゃんとしているというか、さすが無印良品だなって感じはしますね。まあ、個人的にあったら嬉しかったなってところは表面のポケットなんですけど、表面にねポケットがあれば、それこそねイヤホンだけ取り出したい時に、ここにねこのポーチ自体をガバって開ける必要なく取り出せたりするんで便利なんですが、おそらくねこれをつけると990円、1000円を上回ってしまうので、おそらく省いてるんじゃないかなって感じがします。クッション材が一応備わっているんですよ。こんな感じでちょっとね表面から見るとボコボコとしていると思うんですが、これによって、まあ、例えばこういう他のカバンの中身のものをね傷つけそうなこういうケーブルとかをこう収納していたとしても、例えばこう iPad と当たっても iPad の画面自体は傷つかないって感じですかね。ちょっとね僕のやつだとアダプターがでかすぎて入らなかったんですが、本来だと、まあ、小型の PC だったらこういうね Windows マシン用の AC アダプターがついてくるので、このままこうやって開いて、でグイッて伸ばして、これでアダプターを収納したまま作業ができるような設計になってるみたいですね。で、まあ作業し終わったらこれをぐるぐるってやって、そのままこれに入れれば、まあすっぽりとガジェットポーチとして収まるっていう設計みたいです。あとはまあ例えば旅行の時とかの使い方だと、ガジェット好きってこういうのも持ち歩かなきゃいけないので、これとかを例えばここに固定して、このアダプターごとガバッと入れて、あとまあそれぞれのね USB-C とかライトニングケーブルとかをこうやってまとめて、まあ使うときはここを隠した状態で使えるって感じです。結構ね構造自体はシンプルなので、日常使いのガジェットポーチとしてはかなりね使いやすいんじゃないかなと思います。はい、というわけでね無印良品のガジェットポーチについて紹介してみました。ちょっとねクッション性がなかったりとか、あとね若干こうポケットが少なかったりっていうところはあるんですけど、基本性能というかガジェットポーチとしてね、こうやって開けた時にガバってちゃんと開いてこのままね自立するっていうところが結構ね使いやすいなと感じたので、それこそね外で作業する営業の人とか、あとまあフリーアドレスの人とかにとっては結構ね便利かなと思います。で、あとねポーチ自体もものすごく軽いんですね。なので中にねたくさん物を入れたとしてもポーチ自体の重さってそんなに感じないので、そういう点でもいいかなと思います。で、あとはね最大のポイントはやっぱり価格ですよね。ガジェットポーチってちゃんとしたものだと本当に5000円以上するようなものって多いんですけど、無印良品のねこのガジェットポーチに関しては990円っていう1000円を切る価格で購入できるんですね。なおかつグレーもラインナップしてるっていうところが個人的にはいいなと思いました。というわけで、まあ、ガジェットポーチをね探している人だけどあんまりお金はかけ
けたくないっていう人には結構おすすめかなと思うので、ぜひね気になった人は無印良品でチェックしてみてください。というわけで今回の動画は終わりにしようと思います。この動画気に入っていただけた方はぜひいいねボタンと、あとチャンネル登録もよろしくお願いします。あとトバログではね絶賛ネタを募集中なので、もしねこういう動画撮ってほしいっていうのがあればぜひコメントで教えてください。じゃあ次の動画でお会いしましょう。トバログでした。